家康たまえ。わしにもまだまだ先がありそう。
陶器の渦よ、巻き起これ。旋風よ、切り裂け。おしまいにしてやるぜ。やりやがったな。ジェシカ様、見ていてください。かの者の傷を癒したまえ。者の傷を癒したまえ。かの者の傷を癒したまえ。
なんて強さなの。今度会った時を覚えてなさい。ソニア、待つんだソニア。行っちゃったね。なんで帝国が私たちを助ける気になったのよ。そうだぜ。なんかの罠に違いないぜ。別に不思議がることもなかろう。我々帝国の本来の目的は大陸から戦乱を消し去ること。現状を考えれば、光の勢力と手を組もうと考えたとて不思議はあるまい。我々帝国と光の勢力が手を組めば、大陸から戦乱の大半を消し去ることができる。確かにそれはそうだ。俺も帝国とは、その件で話し合ってみたかったんだ。別に今すぐ手を組もうというわけではない。まずは話し合いからでもよかろう。でもよ、帝国に加担している闇の者たちはどうなるんだ。アルハザードだってまだ持ってるじゃないか。もう帝国に闇の者はいない。先ほどお前たちを襲ったのは、そういった魔族だ。闇の者が帝国から離れたとなると、アルハザードも危ないのではないのか。敵となった帝国に置きっぱなしとは考えられない。陛下が常にお持ちになっているゆえ、心配はいらぬ。まあ、先を急ぐに越したことはない。さっ私ってば絶好調ね。エグベルトから和解についての話し合いを持ちかけられた一行は無事にテートへとたどり着くことができた。しかし話し合いの場所であるレイガルド城で目にしたものは、ボーゼルの裏切りに遭いすでに事切れた皇帝ベルンハルトと危機に陥っていた帝国軍であった。